なんか UFO にさらわれた少女みたいな感じ。UFO のさ、下にある。全然太さ違うじゃん。こんな感じ、太さが全然違うじゃん。これが明朝体で、これと同じで、これからみんなが書くのは明朝体っていう英語のこれ。こっちは書くの。これセルフ体。これセルフ体と言います。ああ、そう。そう。英語で言うと明朝なんだけど、英語ではセルフ体で、これはさ、お、出てきた。太さとさ、横の太さが同じじゃん。そうゴシックなんだけど、これを英語で言うとサンセルフ。サンセリフか、ごめん。サンセリフっていう。覚えといて、うん。大きいよ。さここ次に変わってあげて。いやいや、終わってから。すみません、邪魔して。こんにちは。後で下に持っていこうや。今度来た時焚き火するようにさ、下の方置いとこう、直しとこう。な。